はい、よろしくお願いします。はい、いらっしゃいませ。よろしくお願いします。忙しいですか、石破先生。忙しいですか。なんかわからん、わけのわからんことで忙しい。そうですか。総裁選をめぐっては過去4度立候補。2008年、福田総理の退陣による総裁選に立候補するも最下位。しかし2012年、石破氏は自民党総裁選に立候補。1回目の投票では5人中トップ。しかし過半数に届かず、国会議員による決選投票では安倍元総理に惜敗。2018年は安倍氏と一騎打ちとなったが敗北。2020年は安倍総理の辞任による総裁選に出馬。しかし菅氏に敗れ、自身の派閥水月会の会長を辞任。翌2021年、菅総理の任期満了に伴う総裁選では党内支持を集められず出馬を断念。小泉進次郎氏と連携し河野太郎氏の支援を表明。小石川連合と言われた。そしてこの国を鳥取から変えるということをやってみたいと思っております。政治ジャーナリスト青山氏が出馬への意欲、そして気になる政治信条、憲法9条、さらには女系天皇問題について持論を聞いた。やっぱりもう出馬を事実上意向を表明されたと捉えていいんでしょうか。推薦人20人揃わないと出馬できませんからね。そうですね。あの、私も今まで、まあ、ギネスに乗るほど総裁選挙も出てきましたわね。4回、うん、はい、38年もやってきましたと、うん、で世論調査やれば一定のご支持はありますと。でそういう人間が、私はそういう人にありませんっていうことは責任放棄みたいな気は私はしてんですけど、ね、なるほど。と石破氏特有の言い回しながら総裁選出馬への強い意欲を示した。窮地の岸田総理がライバル茂木幹事長の出馬の対抗策として取り沙汰された石破幹事長要請説。つまり幹事長っていうのはもう身内ですから、はい、まあ、基本的には総裁選で戦うってことはありえないし、総裁選を仕切る人そのものなんですよ、はい、党のトップだから。その総裁選のやり方やルールを決める人なんで、だからもう身内に引き込んでしまってライバルを一人消そうと、はあ、これによって石破氏の出馬も阻止し茂木氏に対抗するという策だったが、それはどうなったのか。いやそれはね、うん、そういう話ってさ、はい、4月ぐらいからあるんじゃない？だいぶ前からあります、ね、はい、ただこの明確にそういう要請をいただいたことって一度もないし。全くないですか？全くない、本当に、ね、いろいろ言うけど、うんうん、子ども会の会長決めるのとわけ違うからね、うん、でそういうことってやっぱり直接言われない限り、うん、たらればの話をしちゃいかんと思いますけど。国民からの人気は抜群の石破氏だが、総裁になれないのは党内での不人気だと指摘されている。世間の評価と党内での評価のギャップについて本人はどう思っているのだろうか。非常にその世論調査でね、うん、石破さん今ぶっちぎりで人気トップだと思うんです、うん、一方で党内ではっていうことをね常に言われちゃう。これについては今どう克服しようと思ってるのか。わーい、国民的な支持が高いぞっつって、うん、こう舞い上がるほどおめでたくはないつもりだと。なるほど。だしね、竹下先生から言われたことがあるな。芝なあと、お前自分の言うことがいつも正しいと思って言ってるだろう。はいと言っておくがなと、正しいことを言うときは人を傷つけるものだってことをよく覚えとけって。なるほど。そういうところあるかもしれないな。傷つけてきちゃったっていうことですか。うん、それはそうなんだけど、今は批判をするものを許さない、後ろから弾を撃つ、みんなその党内の、うん、冷たい視線を浴びるの嫌だから、はい、あるいはそれでポストが与えられないのも悲しいから、じゃあ言うのやめとこっていう。いや、かといって言うべきことを言わないんだったらこんな仕事やらない方がいい、政治家としてですね、うん。仮に総理になった際、その政治信条は重要度を増す。特に石破氏が発言してきた今後の天皇制の在り方についての問題、さらには
憲法9条をめぐる憲法改正について青山氏が切り込んだ。我々こう安全保障を仕事としてきたものは、あらゆるリスクというものを考えて、想定外でした、考えてもいませんでしたみたいなことを言ってはいけない。悠仁さまがお継ぎになる、それ当然あるべきことだ。でもその後は一体どうなるの、あるいはあってはならないことだが、100万が1、1000万が1でもいいわ、そういうことがあったらどうするのってことは考えておかなきゃいかんことなんでしょうね。そういう時に女性天皇、男系のね、愛子様だとそうじゃないですか。でもそれは今男子ってことになってるわけだから、男系の女性天皇の可能性、そして女系の男性天皇の可能性、これを全部排除して議論をするというのはどうなんだろうね。くどいようですが、金城陛下、悠仁さま、この流れは絶対に動かしてはいけないと思っています、だけど絶対起こってはいけないんだけど、可能性を全否定できないことがあったらどうする、それは考えるのが我々の仕事じゃないかなと、そして自民党にとっても元防衛大臣石破氏にとって悲願ともいえる憲法改正。特に憲法9条第2項が定める戦力の不保持と国の公選権の放棄について、石破氏はこの項目を破棄し、事実上軍隊的実力を持つ自衛隊を憲法に明記すべしと主張、2項を残した上で明記するという公明党との連立を優先する安倍元総理以降の政権の考え方と隔たりがある。憲法9条についてなんですけども、やはり石破さんはその2項戦力の不保持のところは、ちゃんと削減して自衛隊を軍隊として位置づけるという、こう持論、ここはやはり譲れないというところなんでしょうか。それは9条2項、つまり陸海空軍その他の戦力はこれを保持しない、国の公選権はこれを認めないっていうのが9条2項。そうですね、じゃあ25万自衛隊、戦車持ち、戦闘機持ち、護衛艦持ち、これは陸軍でもありませんよ、海軍でもありませんよ、空軍でもありませんよ、その他の戦力でもありませんよ、それどうして。いや、それはね、必要最小限度だからですよ、だけどと、北朝鮮に対して必要最小限度のものって中国に必要最小限度ですか、ロシアに対して必要最小限度ですか、いやいや、いざとなったら伸び縮みするんだよ、そんな簡単に伸び縮みしますか、それはかなりフィクションに近い。我々が野党の時に散々議論をして、この2項は削除しましょうねってことを自民党として決めた、よくね、石破案とか言われてる、あれ平成24年自民党案、谷垣さんの時なんですよね。ですよ、安倍さんが総裁となって政権奪還した時もあれを掲げて国民審を通った、この2項を削除するっていうのはそれは大変な議論がいる、そんなのすぐできないと、この国に50基本法があるんですよ、教育基本法から始まってさ、安全保障基本法だけがないんですよ、だから専守防衛とかさ、学三原則とか国税って言われますよね、だけど法律でも何でもない。問題はそれよりも自衛隊って本当に軍隊なんですか、であれば最も厳しい規律って必要じゃないですか、最強の組織なんだから、だから最も厳しい規律が必要で、最も厳しい規律に服するんだったら最も重い名誉がなきゃ釣り合い取れないじゃないですか、当たり前のことですよね。私もいっぱい防衛大臣見てきたけど、全く知らないで大臣になった人いないとは言わないからね、そして最後にこんな質問も。
ラーメン好きでラーメン議員連盟会長を務める石破氏にラーメン業界が抱える問題を聞いた。やっぱりラーメンがいろんな日本の問題凝縮したところがあるんですよ。ラーメンの自給って 14% だからね。輸入品頼ってると、国産の比率って 14%、要は今こうカスハラっていうの、ラーメン屋さん廃業になっちゃったりしてますよね、昔南春夫という国民的大歌手がいて、お客様は神様です、お客様は神様ですって南春夫さんが言ったのは、ステージで歌を歌う時はお客さん神様なんだよっていう、心を清めて心静かに神様の前で歌うつもりで歌わなきゃダメだよって言ったのであって、何でもいいこと聞きますって言ったのじゃない。それと同時にラーメンが凝縮している日本の課題、これをラーメンを通じて解決していくっていうのはすごくやりがいのあることだと、やけに熱を込めて申します。この間ね、船橋で街頭演説とかやったんですね。船橋のソースラーメンってね、聞いたことない。ハーブさん知らない？知らない。ソース、ソースラーメン、はあ、ソース味の。で全国あちこちでね、お話して歩くんだけど、ラーメンの話が一番ウケる。そうですか。そうなんですよ、あのラーメン屋さん、まさにあのお店でしたね。ソースラーメン、ソースラーメン、はい、結構若い店主の方がやられて、俺行きたいなと思ってたの。そうだ、はい、うまそうです、ね、では改めて石破さんの発言をまとめました。様々ありましたが、一番下があの VTR に入ってなかったものですね、はい、アベノミクスについて、安倍政権当時党幹事長として推進する立場にあったが、時代の変化に即して見直しが必要、経済の好循環はうまくいってないというお話でした。さあ宮沢さん、はい、今の石破さんのインタビューお聞きになられていかがでしょうか。まずは天皇制についてですね、はい、女系の男性天皇絶対ダメです。ほう、絶対ダメ、これはダメです。やはりこれは2000年続いている伝統ですから、伝統にのっとってこれはやっていかなければいけません。ですから男系の女性天皇というのは過去に例がありますから、これは容認するにしても、女系の男性天皇の選択肢、これは絶対ダメです。その点においては石破さんは、自民党の総裁を目指すんだったらこの主張は外した方がいいでしょうね。そして憲法9条については、これは安倍政権の時に党内議論がありました。これについて私も実は乗りました、もう一人江藤誠一郎先生も乗りました。3人だけでこれ、主張したんですけれども、途中でもうそろそろやめてくれって、総理官邸から電話が来てやめました、ですからこれは正論は正論です、これが政治的に通るかどうかはまた別の話、まあ、アベノミクスで経済についてはいろんな動き流れの中でフレキシブルに考えていくことですから、これはこれでいいんじゃないかと思いますが、自民党の総裁を目指すんだったら、やはり大事なところだけはコアな保守層に配慮したものじゃなければ通らないと思いますね。青山さん実際インタビューされました、はい、石破さん、まずは、5度目、出られるんですか。ここにもありますように、もう責任放棄になると、もし今自分が出ないって言ったらってことはやっぱりかなり強く言ってましたし、まあ、ここのところ の鳥取での発言とかも見ても、はい、もう出馬する意向であることは間違いない。ただ問題はさっきから言ってる20人の推薦人がちゃんと集まるかどうか、まあ、石破さんもインタビューの中でそう言ってましたけれども、まあ、推薦人が集まらないかどうか、集まるかどうかっていうのはまだ分からないんじゃないかと僕思いますね。だから今石破さんも実はにも聞いたんですけど、今推薦人をやっぱ呼びかけてる段階だと、だからもう出馬したいのははっきりしてるんだけど、できるかどうかってところでまだ分からないというところだと思います。なるほど、はい、さあ、宮崎さん、はい、どういうふうにご覧になりますか。やっぱり石破さんの話を聞いてると、はい、やっぱりそれっぽく聞こえるし、国民的にはなんかこの喋り方も含めて信用できそう、信頼できそうってやっぱ思ってしまう魅力はありますよね、はい、お話自体で、まあ、専門は安全保障なので、はい、それについては結構熱く語られますけど、私石破氏からですね、はい、経済政策についてこうなんか語ってるところってあんま聞いたことないんですよ、はあ、アベノミクスは失敗だったね、経済の好循環うまくいってないよねっていうぐらいにとどまってて、はあはあ、何か具体的にこういう政策した方がいいよとか、はあ、金融政策こうした方がいいよとかっていう話ってあんまり表に出てこないんです、ね、はあ、
だからもし党内とかでももっと支持率を集めたいのであれば安全保障の話とかだけではなくて、はい、その今までと違う石破さん、このまでで4回出てきた時には話さなかった経済政策に重きを置いて話すとまた違う人たちが集まってくるんじゃないかなと思いますけどね。天皇制のあり方についてはどういうふうに思われますか。僕も宮沢博之氏と同じで、ああやっぱりこれ全くその日本が始まって以来ずっと守ってきた男系、はい、なのでそこはですねここで軽々に変えちゃいけないものだと私も思っていて、まあ、ほとんどの議論も自民党の議員はここはアグリだと思います、うんうん、みんなでこれジェンダー論じゃないので、うんうん、この時代に何ジェンダー論みたいな古臭いこと言ってんだじゃなくて、うん、こういうものだから、うんうん、それをひっくり返すのであれば相当な議論をしなきゃいけないし相当重たい決断なんだよってことをやっぱり考えないといけないので、あんまりこう可能性を排除すべきではないとかっていうのはちょっと間違ってるなと思いますね。私やっぱり石破さんのこの特に政策ってそんなに光が当たってないじゃないですか、はあはあ、だけれども石破さんが党内で人気がないっていうのはやっぱりこの政策の部分って実は大きいと思っていて、特に今もね宮沢さんも宮崎さんも言ったように女系天皇をやっぱ議論すべきだっていうのはかなり党内的に反発が強いんですよ、はい、でこれが一つ、あとやっぱり経済政策もアベノミクスはうまくいかなかったと、長く続きすぎたっていうまあ持論なんですね。で今回もまあやっぱり経済の好循環うまくいってないんだって言い切ってますんで、うん、やっぱそれに対しても要は反安倍的に聞こえちゃうんで、うん、安倍さんを支持していた多くの議員もしかしたら菅さんとかだってそれは言い過ぎだろうって思うかもしれない、うん、菅前総理だってね、まあ、そういうところもある。で一方でこの憲法9条についてはかなりこの前向きなというかタカ派的な議論なんですよ。要は二項の戦力表示を削除するって、まあ、公明党なんか聞いたらびっくりするような、うんはい、だからこうすると左の人からリベラルの人からもちょっと敬遠されると。つまりね石破さんっていうのはまあ自分の持論をはっきり言うし頑固な人なんだけどすごいナローパスというか狭いところを言ってるので、うん、あんまりこうマジョリティが取りにくい政策を未だにやっぱり頑固に主張してると。頑固さがいいっていう評価もあると思うけどこの政策を言い続けるとなかなか多数派取りにくいなっていうのが率直な僕の感想ですね。谷さんはここまで聞いていかがですか。でもなんかこう石破さんの信念としてものを言わないならこの仕事をするべきではないっていう思いがあるんですね。そこが石破さんらしさなんです。だからこの政策についてこれる人をやっぱり推薦人にもしたいしこれで勝っていきたいって思いがあるんで、うん、これはね特にこれから選挙戦が始まってくるとやはりその支持率が高いっていうだけじゃないよって話になって聞かねないなというふうに私も感じてるんですね。なるほど。最後までご視聴いただきありがとうございます。テレビ朝日アナウンサーの田中萌です。これを機にチャンネル登録よろしくお願いします。